About the homes? いい。はい、じゃあ読んでいきます。今日はアストラル的力の利用、流通の運、調剤、メウシの鞘の角と他の動物の枝の角について。はい。始めます。これを出発点に別な結果も得られます。メウシには鞘角があり、別の動物には枝角がある理由を考えたことはあるでしょうか。これは非常に重要な問いです。しかし、これについて学問的解釈は通常極めて一面的で外面的です。メウシにはなぜ鞘角があるのかを答えてみましょう。有機的なもの、生命的なものには外向きの力の流れだけではなく、内向きの力の流れもあり得るという話をしました。仮に丸っこい形の生物がいると想像し、外向きと内向きの力の流れがあると思ってください。これらに何の規則性もなければ、丸っこい、生物が出来上がるかもしれません。この条件だけですと、非常に奇妙な外見のメス牛になります。このメス牛は全体が丸っこく、大正初期に見られるような小さな足の突起があるとしましょう。そのままであればグロテスクです。しかし、メウシの作りはそのようではなく、鞘角やひづめがあります。ひづめや鞘角が生える部分部位では何が起きているのでしょうか。そこでは流れが非常に強力に内に向いています。また外的なものは特に完全に遮断されています。皮膚や頭髪には透過性があり、それを介してのコミュニケーションがあります。鞘角ではそうしたものがないだけでなく、外に向かっての流れが完全に閉ざされています。それゆえ鞘角形成は動物の全形詞に関連するのです。鞘角形成やひづめ形成は動物の形態形成全体と関係します。しかし、枝角形成は様子が全く違います。枝角形成では、ある種の流れが生態に戻るのではなく、まさに外に一歩導き出される点が重要です。つまり、力を外に逃がすための一種のバルブとして流れを作るのです。ただし、その流れは必ずしも液体や気体の流れではなく、枝角に極在する力の流れでもあり得ます。鹿の美しさは、ある種の流れを外に送り出し、周囲世界に、息、神経や感覚に有機的に作用するあらゆるものを取り込み、周囲の世界としっかりとコミュニケーションしていることに由来します。敏感な鹿なのです。ある意味において、枝角を持つ動物全般で神経過敏的なものをわずかに帯びていることがその目から見て取れます。メウシの角、鞘角とは、アストラル的、エーテル的に形成すべき作用、また消化器官、器系、消化器系までをも活動に巻き込む作用を内側に送り込むためにあるのです。その結果、まさにこの鞘角や爪から発する放射によって消化器系で活発な仕事がなされるのです。それゆえ、肯定液を理解するにはこうした関連を見通す必要があります。肯定液では周囲的なものが消化器系に戻って作用することが関係しているからです。こうした関連を洞察した肯定液に対する私たちの治療薬があります。ご覧のように、鞘角には特別な本性があり、生命的なものやアストラル的なものを内的営みに放射させるのに適しています。鞘角は生命放射、さらにアストラル放射をします。
実際そうなのです。もし生きたメス牛の身体内、腹部にまで入り込めたとしますと、そこではアストラル的生命的なものが、鞘つのから内側に向けて流れてくる様子を嗅ぎ取ることができるでしょう。スズメも同じ、これと同様です。ちょっとここで聞きますか。About the home and the film before is fortunately going in and out. Mm-hmm. But they're not coming yet here. サイアスノって言ってるの、メス牛のこの、あの、なんだろう。角の形のことですよね。で、枝角って言ってるのは、鹿の角っていうふうに想像できますかね。そのことですね。あ、で、その、角だけではなくて、薪ストーブがガンガン燃えてて、ちょっと、私たち。もうなんか、すぐ脇にます。そう、ごめんなさいね。その、角のことだけじゃなくて、蹄のことも同時に言ってますね。薪ストーブの上にいろんなものが乗っててですね。アップパイを焼いて、あの、ダッチオーブンで焼いてたりとか。同時進行でいろんなものがこう見えるように全部あのなんだ、うん、薪ストーブの上が鍋とダッチオーブンとあのこういうケーキ型のあれを乗せてるのと、ま、味噌とお湯ととかどっち変だ選手です。うんそうそうそう。Daisy's head still, skull still at the Cotton House, and this is a good teaching tool for the horn slides off the head, and you can see the bone and how the. If we go to the janitor, show them that picture of the horns and the two skulls with one horns, one without horns. Keep going. This is one page each, so I need to open all.ですね。実は、ちょっと、ですね。フィーベールという、スイスの、調査機関っていうのかな。前も少しお話ししたことがあると思うんですけど、バイオダイナミックと有機農業と一般の農業を比べて、どう違うのかっていうことを、調査してる機関があるんですね。で、そこと、ドイツのデメターと、インドのデメターとが共同で発表している、牛の角についての、まあ、論文というか、調査資料があって、これちょっと英語でしかないんですけども、ちょっとそれをお見せしますね。Okay. How many pages? 15? Okay. ちょっと待っててください。一回これを共有を止めて、15ね。
夢はその25から25日にかけての時に見た夢。あ、22日が始まる時の夢。夢もちょっとチェックしてみた。25日の0時から8時間ごとに分けて、それが中旬、中旬、下旬ってなるから、その時の様子がどうであったかとか、天候。8時から4時、4時から12時。さっき3区分で、中旬、中旬、下旬、数字が強いとか、そういうのちょっと意識的にちょっと。それ夢じゃないの？夢じゃない。それは本当の。これは話したのね、うちの気持ちの流れと外の気持ち。どうちった共有、共有。Shows this picture when we were at the Darmstadt. The car out. 見てもらえますかね。同じこれジャージーの下と思うんですけども、左側の写真の方は角は切ってあるやつですね。見えますか？見えてます。はい。はい、で右側の方は。角が生えていて、頭のこの形が違ってますよね、この。こっちがこうね。で、それを骨だけで見てみると、こういうふうに変わっちゃってるんです。ここがコーナーがあるのに、こっちはもう、そこはへっこんじゃってるわけです。陥没しちゃってるというか。で、もう一回。これはちょっと写真をお見せするだけで、ちょっと止めますが、もう一個共有させてもらうと。で、見えてますか？はい。これがその、フィーベルっていうその研究機関とデメタが共有で出しているベーシックガイドなんですけども、どうして牛が角を持っているのかっていう、冊子があって、これニュージーランドのバイオダイナミック協会とインドのバイオダイナミック協会とデメタとが、共有でこの研究結果を出している、全部で16ページぐらいのかな、本っていうか冊子になっているんですけど、ちょっとね、これできれば日本語にしたいところではありますが、もう写真をさっきのが15ページ目なんですけど、これが1ページ目。写真を含めて、その、角が必要かっていうことが書いてあるんですよね。ちょっとお見せするだけで今回はごめんなさい。はい、で、
台本に戻ります。で、その、枝がある理由、角がある理由を考えたことがあるでしょうか。まあ、学問的には、うん、概念的だ、外向きの力の流れではなく、内向きの流れもあり得る。ということ。それから、そう、角だけではなくて、蹄もあるということ。ここでは何が起こっているかっていうと、そこでは流れが非常に強力に内に向いているということがわかると。で、外的なものからは、完全に遮断されている。皮膚とか頭髪には通過性があるんだけれども、角はそうではない。角や爪ですね。外に向かっての流れが完全に閉ざされているということをちょっと想像してみてみてください。で、わかりますかね？牛って、まあ、丸っこいものってちょっと考えてもいいと思うんですよね。中から、うん、中はすごい、消化がもう目いっぱいできるもう形状になっていてというか、もうそういう働きを持っていて、で、まあ、皮膚呼吸だったり、目からとか感覚器官からと、で、外とのつながりは持っているんですよね、そこでは。ただ、その角と蹄のところでは、外からはもう外に向かっては閉ざされていて、内に、その角の中とか蹄の中は、内にあるものをただ反響させる場所、反響増幅させる場所、という位置づけという、そういう働きをしているんだということを、イメージしてみてください。蹄の形成と角の形成は動物の形態形成全体と関係します。すごい強調されてるというか、まあ、本当にあの牛、まあ、調剤作りをもう、私も、まあ、弁もずっとやってるから、それはもう当たり前に感じてはしまっているんですけれども、牛を想像してみるときに、全く本当に、他の皮膚器官と角と爪というのは、質が違うっていうふうに、感じます。そばで見ててもというか、なんて言うんでしょうね。内面的にそれを私たちはもう見てるというのかな、というところですね。で、ごめんなさい。これで1分未満になってしまったので、一回ここで切り、続きのところを、まあ、今読んだところをまた考察し続けていきたいと思います。一回切ります。はい、ありがとうございます。